さあ、おもちゃのリサイクルショップトイプラネット高崎店さんの仮面ライダーコーナーに来ました。ここショーケースですね。やっぱりガッチャード関係がある感じかな。あとプレ版とかも結構このショーケースに入ってるんだけど、プレ版で買うよりも安く買える場合も結構あるんで、地味にねこのショーケース狙い目なんですよね。特に大人の方とかは。でこっちにもプレ版あるね。変身ベルトとかがずらっとあるコーナーになるんですけど、最近なんかプレ版がめっちゃ出るよね。だからもうなんかプレ版アイテムが半分以上のなんか場所を占拠してる感じするんだけど、そんなことない？通常販売よりプレ版の方がなんかプレ版限定の方が種類多いんじゃないかぐらいの勢いあるよね。それだけみんなプレ版利用してるんだろうな。あとマニアックなアイテムだったら、高くても欲しいって人多いと思うんですよ。劇中の、このアイテム欲しいっていう、今までは出なかったんだけど、最近はプレ版があるおかげで、ちょっとね、高いけど、手に入るっていう。それすごく昔と違って逆に良くなってるシステムだと思うけどね。これでプレ版がなかったらね、単純にもう発売されずに終わるからね。だから例えばなんだけど、昔僕とかメガレンジャー世代なんですけど、メガシルバーのソフビとか出てないんですよ。そういうのも今だったらプレ版限定で出すとか、今だったら普通に出すだろうけど、ね、メガシルバーのソフビとかまたプレ版でレジレンジャーとメガシルバーは出してほしいな。あとは歪んではソフビ当時出てたんですよ。ただ強化体の歪んでは出てないんで、バーニング歪んでとかそこら辺も出してほしいということでね。さあ、仮面ライダーコーナーでなぜか戦隊の話をしてしまった。この辺仮面ライダーセーバーでね、最高さんとかね。最高さん好きだな。みんながね、仲間たちがなんかセーバーから離れた時期あったじゃん。主人公、トーマから。その時も最高さんはなんかタイミング的になんだけど、味方だったからね。これ01でね、ヒデン01ドライバー。かっこいいよね。最近の変身ベルトでは一番かっこいいかなと思ってます。てか、歴代の変身ベルトでも一番かっこいいかな。いや、でも最近の新仮面ライダーとか、あとやっぱり、初代仮面ライダーとかもかっこいいんだよね。3000円ぐらいになってるんだね、今ね。エイムズショットライザー。バルカンとかが使ってましたね。で、ビルド。ギミック重視か、ビジュアル重視かっていうとこもあるからね。今のガッチャードとかはどっちなんだろう。ギミック重視なのかな。ビルドとかはね、ビルドドライバーとかは完全にギミック重視だよね。01とかはどっちかっていうとビジュアル重視な感じするんだよな。ドライブとかもドライブかっこいいもんね、ベルトね。オーズはギミック重視になるんだろうな。これはベルトだとしては見た目的に微妙だもんね。かっこいいけどね、結局は。ただなんか単純に初見の人が見た目見た感じだとオーズとかはギミック重視かなみたいな。このマッハドライバーとかはビジュアル重視な感じする。見た目かっこいいし、当時結構なんか高かったんですよね。ウィザードはギミック重視なのかなって、手だからね。ガイムとか、ガイムはどっちなんだろう。ガイムもギミック重視って、最近はどうしてもキーアイテムがあるからね、ギミック重視になるよね。さあ、今ちょっとね、カットが入ったんですけど、この日ね、トイプラネット高崎店さんに行ったついでに、買い取りに結構大量にね、僕のコレクションを放出したんですよ。持ってって。全部で7500円ぐらいになったかな、買い取り。その買い取りの呼び出しがあったんで、一回止めて、買い取り、受付行って、みたいな、やってますね。最近ちょっとね、もう家っていうか部屋を片付けるために、物置とか、ちょっとね、だいぶコレクション減らしたんですよ。まだまだいっぱいありすぎるんだけど、ちょっとね、管理できるようにして、ちゃんと管理しようと思って。で、ちゃんと管理して楽しめるぐらいの量に、かなり減らしていこうかなと思ってます。もう物が多すぎると、なんか幸せって感じすると思うじゃん。意外とね、遊べなくなるから。遊べる量、自分が使う量だけ持っておけばいいと思うんだよね。で、また1個買ったら1個捨てるっていうか、売るとか、ちゃんとね、処分するとか、していかないとダメですよ。
今更気づいてちょっと部屋を片付けております。はい、頑張ってます。基本的にはね、なんかトイプラネットさんみたいなリサイクルショップに持っていくとか、中には高価なねやつとか専門店に持ってったりとか、メルカリで売るとかもいいと思うんだけど、ただ手間かかっちゃうからね、本当にもう早急に片付けたい人はもう捨てる一択っていうのも仕方ないのかなとは思うけど、もったいないけどね。でもそれの方がね、部屋は片付くね。でもできるだけこういうねリサイクルショップ、トイプラネットさんみたいなところに持っていくことをお勧めします。僕の立場から言わせていただきますと。はい。うわ、めっちゃあるここら辺。ごちゃごちゃ感いいね。なんだかんだごちゃごちゃ感いいよね、こういうリサイクルショップの。ちなみにおもちゃのリサイクルショップトイプラネット高崎店さんは高崎宗光店っていうのかな、正確には。読み方多分宗光で合ってると思うんだけど、高崎宗光店っていうね、高崎の中でもね、僕が住んでる埼玉県から見るとちょっと奥の方の高崎になるんだけど、イオンとかより奥って感じの場所で、結構広い店舗なんで、遠くから来た方には結構僕高崎店さんをおすすめするんですけど、群馬県にありますね。群馬県の高崎市っていうところが、高崎市って一言で言っても結構広いんだよね、市町村合併とかで。なんだけどその高崎市にあって、前橋っていうのが県庁所在地なんだけど、前橋に並ぶぐらい大きい町なんです。大きいっていうか規模が大きい町なんですけど、その割とこう奥地というか、割と僕の中でのイメージは奥地なんだけど、イオンとかがあってそれより奥だからねにあるね広い店舗なんですよ。最近だとフィギュアコーナーとかやっぱ面積すごい広く感じますね。もちろん仮面ライダー戦隊とかこういう女の子おもちゃとかもいっぱいいますからね。女の子向けおもちゃも要望があればどんどんやっていこうかなと思ってて、結構視聴者の方のコメントでリクエストいただいたやつとか最近ね結構取り入れてはいるんですけど、最近はポケモンコーナーの動画見たいですっていうリクエストいただいてコメントでポケモンコーナーの動画やったんですけど、まだ1本だから何とも言えないけど、ちょっとまだあんまり伸びてないね。やっぱり僕のチャンネルは戦隊ライダーウルトラマンが強いのかなって感じはするけど、牙だソフビ、こういうね地味なコーナーとかにね意外とお宝あったりするからね。そうなんですよ。ちょっとねポケモンコーナーいまいち伸びなかったりとか、結構ね100円コーナーとかやってもあんま伸びないんですよね。やっぱり仮面ライダー戦隊ウルトラマンでやんないと。だから、他のリサイクルショップの動画とかもやっぱり戦隊ライダーウルトラマンってタイトルにないと、あとそこを中心的に見たりしないと伸びづらいですね。うちのチャンネルの場合ですけどね。ほんと人によるからこれ何とも言えないんだよね。他の YouTuber さんが参考になるかどうかわからないけど、漠然とリサイクルショップ巡りっていうのを動画って結構楽しいとは思うんだけど、やっぱりこう再生数につながるのはやっぱりなんだろうな、ある程度特化した方がいいのかな。例えばレトロゲームだったらレトロゲーム探索って特化したりとか、トレーディングカードはねポケモンカード探索とか、遊戯王探索とか、あとはソフビ探索とかやってる方多いですよね最近。マンだらけとかそういう専門店のソフビ探索とか、イベントでソフビを探索するぞとか、怪獣ソフビ探索とか、そういう風に的を絞った方がなんか見られやすい傾向にあるんだけど、個人的にはね漠然とリサイクルショップをこうやってぶらついてる動画とかの方が楽しいんだけどね。僕もこうね動画では意識的にこう仮面ライダーだったら仮面ライダーってねこうなんかやってますけど、普段はこんなにライダーコーナーだけ見たりしないからね。ざざっと見て基本やっぱ一番見るのはやっぱりどっちかっていうと100円のぬいぐるみコーナーとか100円コーナーとか、なんかそっち系が100円コーナーとか見たりする方が多いかな。あと特価コーナーとか、あとトレーディングフィギュアコーナー、服掛けになってるとかを見る方が多いかな。もちろんねライダーとかでも今これを探してるっていうアイテム、最近だとクロスセーバーを探してるとかそういうのがあればまずそこを見たりするんだけど、一応ざーっと全体を見るってことは基本しないですね。
まあこういうね、ショーケースでプレ版のアイテムとかで安いのないかなって見てりはするんだけど、だからちょっと普段の僕の買い物の目線とはちょっと違うんだけどね。お、ライドブッカーって今高いんだよね。そうなんですよ。だから、まあ難しいところではありますね。リアルお宝ハント動画ってやってもあんま意外と伸びないんだよね。それよりもざっと紹介していくみたいな動画の方が見てもらいやすいのかなっていう印象ですね。そう、こういうね、妖怪メダルとかね、ある。お、デュエマじゃん、今の。デュエマの、なんか、ああいう売り方してたな、そういえば。あったあった。で、こういう100円コーナーとか結構楽しいんですよ。こういう100円のね、ミニぬいぐるみのコーナーとかあって。こういうところにも実はお宝あったりして。こういうね、ちっちゃいなんか、人型のさ、ぬいぐるみってあるじゃないですか。これでも最近だとなんだろうな、ファイナルファンタジーとかの2019年ぐらいになんか、陽キャッチャーの景品だったやつとかって今、1万円ぐらいなんか価値あったりするよね。ものによっては。バカにできないんですよ。だからこういうところにお宝があったり、あとは指人形とかもね、レトロのやつ、今僕もこのナレーションを撮ってる時、テーブルの上にドラえもんのジャイ子の指人形を置いてるんですけど、そういうね、なんかいい感じのレトロなね、マニアックな指人形とかあるとテンション上がりますね。この実際指人形もトイプラネットさんで伊勢崎店かな、太田店だっけなかなんかで100円でゲットしてるんですよ。ジャイ子の指人形って熱くない？まあ、最近だとね、ジャイ子一回チョコエッグで出たんだけど、フィギュア。まあ、指人形って最近なかなかドラえもんって出てないから、また復活してほしいね。ゴジラとかはたまにやるけどね。あと指人形やっぱりポケモンとか妖怪ウォッチはまだ多いかなって感じ。まあ、妖怪ウォッチ今現行では出てないのかな。あとはまあアンパンマン系とかずっと出てるよね。まあ、ポケモンの指人形はね、未だに出てますよね。お、パワード。こういう100円コーナーね、なんかお宝あるかなって結構ね、見てます。ソフビはなかなか最近こういい感じのが見当たんないんだけど、ソフビよりもね、なんだろうな、やっぱり100円コーナーでお宝がありやすいのは、このトイプラネットさんに関しては、どの店舗も一番下の箱が一番大きい箱で、物も大きいものが多いんで、なんかいいのがあったりするけど、まあ、チーカーとかも今でもね、全然なんかお宝あったりするっぽいからね。欲しい方とかも多いと思うし、なんだこのポーズは。そう、チーカーは未だになんかくじとかも人気で、だから欲しい人とかこういうとこで買うのもいいと思う。まあ、100均のとかもあるから、そこは気をつけなきゃいけないけど。お、カービィとかいるね。あと、ツイステとかもやっぱ多いね。今のガチャガチャのツイステだもんな。100円コーナーだけとか見ると結構ね、楽しいんだけどね。動画的に伸びないんですよ。あ、マイクラだ。マイクラのぬいぐるみとかもね、すごい人気だったよね。キティちゃんとかもね、レトロキティちゃんぬいぐるみとかですごいレアなやつとかあるんだよね。ルローニケンシン。そう、最近 YouTuber のぬいぐるみとかもよく見かけるようになりましたね。僕も早くぬいぐるみになりたいんですけど、まあ、もっと顔出ししなきゃダメか。いいね。やっぱ100円コーナー楽しいな。ためっこ動物のラッコちゃんだね。ラッコくんかもしれないけど。はい、ということで今回はちょっと仮面ライダーコーナーから、100円コーナーにかけて見ていきました。今回の動画は以上になります。ぜひトイプラネット高崎店さん、おすすめなんで行ってほしいです。はい、ご視聴ありがとうございます。それではまた、バイバーイ。